シャラララララシャラララララララマリルリさん、トイレ。シャー、なんか建物あった。株式会社なんとか組。シャラララララシャラララララララシャラララララ見てわかった。 W マリルリさんワオ。荒垣達也と達也ゾウさん、昔はタイプ M で思いっきり峠とか一緒に行ってたよ。総長イブイさん、頭痛くなると。電波あるでしょ。来ました。来ました。軽井沢大橋ですね。軽井沢大橋、まあ有名だから知ってると思いますけど、ちょっと準備が必要なのでお待ちください。ライトつくかな今日。ちょっと外出ます。見えます？周りより明るくなった気がする。確かにライトめっちゃ増えましたね。ライトめっちゃ増えたね。これライトいらないぐらいだわ。俺のライトいらないぐらい。ライトめっちゃ増えてるわ、マジ。確かに。ここに総長が前いるって言ったとこだよね。行きますか。写真撮るか。とりあえず一回写真撮るわ。そう、RIA さんも来たらしいよね。多分ね、多分 RIA さん来た時もこの明るさだったんじゃない？昔もっと暗かった。準備中って何？更新してみて。
ニコ生でも明るく見えた。確かに今めっちゃ明るいもん、ここ。ライトめっちゃ増えたね。街灯、LED が。前はこの、これしかなかったんですよね。この丸いやつしかなくて、この、ここにある、この LED 全部新しいね、ここに。この、このビヨーンってこうなってるやつは前からあったんだけど、このサイドについてるやつ全部新しい。ひそひそしてる。じゃあ、ここら辺真ん中かな。来ますね。皆さんもご一緒に。何の音だろう。来ます。軽井沢大橋、外面。バケラッタ。グリーンだよ。写真撮るか。マリルリさん、負け。びっくりした。なんで今棒読みが読んだの？なんで棒読み読んだ？聞こえた今。ビール飲みて。いやー確かに街灯やば。これしかなかったんですよね前は。このブヨーンって伸びてるやつが多分2本。そことここと。もう一個ぐらいあったかな？ 3 個ぐらいあったっけこれ。この脇の超明るい LED。だからそんだけ、これね。後付けでこんだけつけちゃったんだね。2年前から比べて。俺2年前の俺の動画見てもらったらわかると。しかも俺これ一回消えたからね、配信中に。なんか話し声聞こえるよね、マジで。ひそひそ。のせい。まあね、もう一個やばいって言われてるのがこのね、橋だけでみんな済ましちゃうけど、この祠もやばいって言われてるんでね。ほら、これね、行けますね。こっちでも2回目。枯れた大橋、隣の祠。皆さんもご一緒にね。バケラッタ。青白っすね。一応写真撮っとくか。見る。今のはね、青白って言って、青と緑の間なんで、害がない例だけど、そこにいるかもしれませんってやつ。橋の下は川流れてる。川流れてるけど、めっちゃ下だよ、めっちゃ下。なんで自殺名所だからね、ここ。渓谷があるんだけど、もう下見えないぐらい下に川がある。何か落ちたような音した？俺のバッグの中のあれじゃない？ドリンクとかじゃない？まあ今でも鳴ってないけど。
めっちゃ下に見えるよ。見える？このめっちゃ明るいライトでこんなズームにしてもギリギリレベル。今日は花束置いてなくてよかった。ここ俺何回、3回か4回来てるけど2回花束みたいの置いてあったんだよね。なんか変な感じって何？どういう感じ？でも何か本当かなり下には川が流れてるから水のちょろちょろ音は聞こえてるかもしれん。俺の耳にも水のちょろちょろ音は聞こえる。だもしかしたらそのちょろちょろ音がね、声に聞こえちゃってるのかもしれんす。ここに。なんか花が咲いてる。え？ちょっとやだ。ちょっとなんでこれヘアゴム？なんでヘアゴムが落ちてんのここに。肝試しで右ってどういうこと？どっち向きに右かわかんないもん。ちなみに中央部分にはこれもあるんですよ。これもデツイ情報もプラスこのね、あの触ったらゴリゴリするやつ。こっち側、こっち側取っとこうか。そうそう、なんでこれボリュームがいきなり入るんだろう。カメラ撮ると超怖いんだけど。何かとにかく変な感じ。マジっすか。ライトがねこんな明るくなかったからだ前。これライトなくてもいけちゃうもん。ほらつけないでも。前はこのライトが、この LED が全然なかったっすよ。今これ、両サイドに3333ついてるから、12個増設されたんじゃないこれ。12個 LED がこの壁際のやつ。この上にある、この丸っこいやつは昔からあるやつだね。これが2個か3個しかなかったのが、げえ、またごそごそ。強気なチキンさんいらっしゃいませ。俺には何も聞こえないんだが。こんなに明るいから雰囲気もなくなっちゃった、ここ。前はもっと暗かったんですよね。まあもうここの曰くは言わずと知れたね。もうすべて。飛び降りなんで自殺者の例です。人影に見えた。ビビったな。人影が通ったかと思った。寒さでわかる。まあね、過去にやってるんで、まあ、こんなところでいいっすか。すいません。まあ、ちょっとあんま寄る予定じゃなかったんですけどね。トゲトゲロックが。いや、なんでこんな明るくなってんだ。確かに雰囲気なくなっちゃったね。いや、でも逆にこんな山奥にシーンとこんな明るいところがあるのも怖いけど。何それ小さいこの声みたいのが時々って。俺には何も聞こえないんだけど。俺が喋ってるから？
もう一回写真撮っとく。じゃあのかなって。これ棒読みが出ちゃうのはバグだね。風は一切無風ですね。え、ガンって言った。なんでガンって言ったの今。どこかっていうよりすぐそば。後ろ、後ろ、横、下、上。今日はねちょっと移動するんで、あの涼しい場所に行くっていうのが目的なんで、まあ、ちょっと寄り道した感じで、こんなんでいいですか。後で動画残しますんで、まあ録画見てくださいよ。撮った写真はね、インスタにあげますので。囲まれてる。いや、でもこうやってまだギャグができるぐらい余裕があるってことだもん。あ、虫がカーンって当たるやつか、あのカナブみたいな。お邪魔しました。軽井沢大橋でした。戻ります。短い間でしたけどね、すいません。いやー、俺聞こえないよ、声。真面目に。まあ、もう一回そこを通ってくるんでね。そこでさ、車に移動したらさ、目の前の女の子立ってたらどうする？お兄ちゃんね、あのね、お兄ちゃんの住んでるところすごい暑いから、涼しいところに行きたいの。今からね、涼しいところに行くの。ごめんね。遊んでる時間余裕ないんだ。涼しいとこ行かなきゃいけないんだ。よし。車内でってやばくない？さすがに車内は。よし。よいしょ。怖っ。暗いと怖いな、ここ。じゃあついてくね。車内でも拾ってた。暑いからついてくねって言われたらやだな。いやでもだって今のとこ涼しかったよ。涼しかった。ああ、あの建物なんだっていう前。え、じゃあ何今ずっとどっか別のとこからついてきてんのよ、それじゃあ。もう軽井沢大橋関係ないじゃん。軽井沢大橋関係ないの。もしかして湯川ダム。もしかして湯川ダムから拾っちゃった、まさかの。まさかの展開。あのまさかのさ、ちょっと行くつもりなかった方に連れられた時。よし、とりあえず移動します。すいません。女の子は立ってない。
んか感じないでしょ。車だったら感じないでしょ。右にとか言って俺にミラーを見せないで俺にミラー 見させないで。ちょっと見させないでよ。ちょっと怖いから。ミラーに映っててもさ、誰にもさ強調できない誰にも自慢できないで、俺だけ怖い思いするんだよミラー見ると。楽しそうじゃない。ちょっと待って、ルート検索ができませんになるんだけど、なんで What? 次の場所にルート検索ができませんなんだけど、望遠ものすごく怖いから。でもさ、ボリュームなんでゼロにしてんのに、さっきな声が鳴れるの、あれボリュームゼロだったんだけど、なんであれ写真撮るときボリュームオンになっちゃうの。そういえば総長アットイムイさん、あれ僕もなる矢印、なんでボリュームゼロなのになっちゃうんだろうね。あらかみ達也アット達也像さん、バグっぽい、バグっぽいんだあれ、怖っ。新スポであんないきなりボリューム流れたら怖いわ。って言わなかった。わかんない、もう。